勇ましい名が。全くわからない。皆さん、おはようございます。ただいまのあやなトーン時刻は2023年5月31日水曜日の午前11時20分です。そういえばお知らせとは少し違うのですが、最近たまに美術品を買ったら偽物だったというご相談をいただくことがあります。あ、また来とるのか。下の方弁停泊していて船の中で購入されたそうなのですが、皆さんも美術品をご購入される際は本物かどうかしっかりとご確認くださいね。それでは今日も皆さんが楽しく暮らせるよう精一杯お手伝いさせていただきますね。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。さてさて、やってきているらしいですよ、美術品を売りに。ということなので買いに行きましょう。本物だといいな。え、てか今日誰もおらんくない？ねえ、なんか全然、なんかこういうさ、季節ごとに変わるやん、雑草。なんかめっちゃ可愛いよね。え、全然これで普通に花として成立しとると思うんやけど。あ、あったあった。あ、ここからはいけんのやっけ。え、いけんかったっけ。あー、そっか、はしごってもう持ってなかったんだったっけ。どこから行けばよろしいのかしら。え、ここではない。ここではない。あ、ここか。いけるわ、いけるわ、余裕でいけるわ。どうも。あ、どうもどうもどうも、いらっしゃい。いやー、お客さん、また来てくれたんですね。さあさあ、どうぞ。ここの東西の珍しい品ばかりですよ。美術品のお買い求めはお一人様一点限りでお願いしてますんで、じっくり選んで決めてくださいね。とりあえずちょっとこっち側のさ、これ欲しい。アルミウッドテーブル、風情がありますよね。とある方面でえらい人気なんですわ。何、とある方面って。今回は特別に1500ベルで提供させてもらってます。いかがいたしましょう。買っちゃいましょう。前借り。ではお代金の方を頂戴します。はいはい、確かに1500ベル確かに頂戴しました。ありがとうございます。さあ、そして見ていくか。やや、お客さん、今日は美術品をお探しですか？その光の名が私の一押しなんですわ。なんといってもオーラが違いますからね。そんだけの名作がいくらやと思います？いやー、信じられへんやろな。ここだけの話、今ならたったの4980ベルなんですわ。どうです、お客さん。とりあえず見させてください。でもなー。私この作品知らない。この作品知らないよ。どうなんこれ、あっとん。え、なんかめっちゃ危険じゃない？何あれ、船燃えるやん。え、わからんわからん。ちょっと待って、ちょっと考えます。じゃ全体的に見ていく。あ、でもこの絵は見たことある気がする。気がするだけやけど。勇ましい名画にもご興味がおありで？勇ましい映画じゃない？勇ましい映画って持ってなかったっけ？何？わあ、これあかん。間違えて安くしてきてもうた。じっくり見ます。勇ましい映画。全くわからない。なんか見たことあるような気がするんやけど、全くわからない。でもなんか違う気がする。え、わからん。わからん。なんか違う気がする。ちょっと考えるね。でも私今回の絵、なんか知らん感じのばっかりなんやけど。沈みゆく名画？何、沈みゆく名画って。本来の名前は何なんやろ。待って待って、見せて。
あー見たことあるな。え、見たことはあるんやけどさ、見たことはあるんやけどわからない。え、手ってこんな感じやったっけ。なんか胸の前で組んでなかった。え、違うかな。え、手こんな開いとったっけ。え、待って待って待って、その横のなんか雪国みたいなやつは、これこれ、見事な名画。うん、それ手に入れるのにえらい苦労したんですわ。手放すが、手放すのが惜しくない言うたらそれは嘘になりますけど、もう私も覚悟決めましか。当店空前絶後の大サービス、もう4980ベルでええですわ。見させてください。わからない。これはどういう部分が違うん。手前の犬とか、え、あれ犬よね。なんかやたら尻尾が細い気がするけど、あれは何やってんの。スケート違う。うん、何しようやろ。スケートではないの。わからん、何しようかわからん。このなんか手前のおじさんは一体何しよう。こんななんか大量の犬たち引き連れて。全くわからんな。なんだなんだ。なんか空飛びよる鳥がめっちゃプテラノドンみたいにしか見えんねえけど。あの、でっかく翼広げとるやつ。わからんな。マジでわからんな。え、温泉じゃないよね、これ。どれ？どれなんだ。だからこれにしよう。なんとなく。見事な名画。はい。買っちゃいます。もうこれ、微妙に、なんか見たことあるような気が。するようなしないような。わからんな。ありがとうやした。難しい。難しいよ。美術品の知識なんかないもんな。いや、ああいうのって大体、ねえ、なんか、歴史の教科書とかに載っとるけどさ。いや、私歴史好きなんやけど、その美術品をメインでこう、習いよる単元とか、あんま好きじゃなかったんよね。なんかこう、ああいうね、美術品とか、あと、音楽とかもさ、音楽の授業は好きやけど、クラシック聴かされる回とかはあんま好きじゃなかったし、そういうなんか、高尚な趣味みたいなの、一言に興味なかったしさ、難しい。拾ってくれてありがとう。昨日の夜、DIY のプロになる夢を見たんだけど、その夢の中で作ってたのが、このレシピなんだ。DIY のプロってなんなんやろ。あるんかな、そんなの。秘密にしようかと思ったんだけど、どうしても誰かに言いたくって。作るときには怪我に気をつけて。僕って天才？ポークより。わからんけど、豚な気がする。和風の墓石。ふんふん。和風の墓石のレシピを覚えた。和風の墓石って何？日本でよく見かけるごくごく普通の墓石のことか？ですね。ふんふんふん。アコースティックギター、あ、これもなんかゲットしとったんやっけ。和風の墓石。まずお墓で和風洋風ってあんま考えたことなかったけんな。お墓といえばあれって感じ。お、何やってんの？花の観察？愛のさん。こうやってお話しするの久しぶりよね。
あなたも何かと忙しそうな中話しかけてくれて嬉しいわ。だってば、何か渡せるようなもの持っとったかな。あ、そっか、壁飾り系しか持ってないんか。ウッドペンダントライトってなん、あー、あれね勝手に自分の中でもう解決した。特にないね。お、ハンナちゃんの後ろ姿が見えた。ハンナちゃん、おはよう。いい朝だね。立ってね。世間話でも。トムヤムくんって叫ぶとなんでか気合が入るんだよね。食べたいわけじゃないんだけどさ。だってね、トムヤムくんって辛いやつよね。もう辛いという時点で私の選択肢には加わってこの食べ物。でこの間ね、私ローソンの唐揚げくんでさ、わさびマヨネーズ味みたいなの出とったけんさ、なんか辛いの苦手なんやけど、なんていうかわさびはね好きっちゃ好きなんよね。やけんちょっとめっちゃ気になって食べてみたんやけど、とてつもなく鼻が痛くなったとてつもなく鼻が痛くなってめっちゃ涙が出てきた。いやでも、うん、あれね、辛みなしでわさびマヨ、わさび風味とかなら確実に美味しい。なんか味は美味しかった。めちゃくちゃ辛いけど。5000ベルやったね。誰かお金くくりつけて飛ばしてくれた、助かるー。ん？まだなんか飛んでない？気のせいか、気のせいか。なんかもう梅雨突入したやん。まあ例年より早めみたいなの言ったけど、なんかいろんなことがかほぼさ、もうあれやないん、春夏秋冬のこのなんていうん、な、何出ていかないで。春夏秋冬の概念がさ、若干こうもはや違うんじゃない春とか秋とかってほぼないに等しいしさ、でも一応桜だなんだってあるけん、それぞれの季節あるんか。まだ楽しみは。あ、アイナちゃん、今仲良しなことの挨拶はどんなのが可愛いかなって考えたとこよ。あは、あ、出ていくわけじゃないの。こんなのどう、教えて教えて。おはよう世界、おはよう世界って言った子って誰かおったっけ。なんか誰かおったような気がするんやけど、集まりやった。あれよ、うーせーかい、てっきり出ていくことを考えようかと思ったよ。それじゃあ早速、おはよう世界。どうかな。あは、いいじゃんいいじゃん。おはよう世界。わあ、これ超いいね。この挨拶のおかげであたいたちの距離もぐっと近づいた気がするね。あは、それはよかったよ。んーね、なんかこの辺のものめちゃくちゃ落としたまんまやけど、こういうの落としとったらなんか評価下がるんやっけ。言うて私は島の評価とか全く聞きに行かないんであれだけどマジで全く聞かんけんね。たまーにちょこちょこっと手入れしよるだけでさ、ほぼしてないけんね。さあ、てことで、今日買った美術品はあっとんかな。いやー、いつもならもうちょっと確信持てる感じなんやけど、今日はマジでわからん、正解がわからん。はい、ということで今回この辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。
ってことで、まあ、次回ちゃんと寄贈できることを願って。え、一応あれかな、すでに寄贈しとるやつとかはもう偽物すら出てこん感じなんかな。じゃないと無理なんやけど。一回正解してるのに今度なんか間違ったものとか買いそうで無理なんやけど。